はい、いつものようにジャブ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 お湯割りストーブでね、沸かしておきました。ちょっと今日いろんなもの並べとこうから、こっちのソファじゃなくって、はい、地べたにさせていただきます。今日も一日お疲れ様でした。湯上がりトーク今日も始まります。もうこれ種入りこんだけになってもったこれ、うん、ポッタポッタまた足しとかなあかんねんけど、うん、57春になったら58、おっさんが、うん、お肌のなんて読むこれケアやってますけど、うん、どんな感じですか？ということで、金本広場の金本です。いつもご視聴いただきありがとうございます。いやね、湯上がりトークいうことで、今日何回目になるんやろ。で、そのやっぱりね、食品添加物とかっていうやつでね、で、昨日もその話させていただいたんですけども、そのね、もう便利な世の中でしょ、今。うん。だからまあ、その、コンビニの話じゃなくてね、やっぱりスーパーに行ってもドラッグストアに行っても、今ね、ドラッグストアの売上比率っていうのはすごい、上がってるらしいんやね。で、それっていうのは、スーパーを上回る、うん、勢いみたいな感じ。だから、ドラッグストアの方が、今、勢力強いみたいなんですよ。新聞によるとね、その情報によると。スーパーよりも、ドラッグストア？そらそらドラッグストアって、お薬を売ってるから、まあ、薬を買うだけじゃなくて、日用品売っとうでしょ？トイレットペーパーでも、生活用品ね、シャンプーでも、何でも、ティッシュペーパーでも、トイレットペーパーでも、何でも買えるじゃないですか。そこに来て、うん。何が売り上げ伸ばしてるか。はい。冷凍食品。うん。みたいです。うん、で、今、昨日話したコンビニ。コンビニでも、冷凍食品のパーツっていうか、陳列棚を増やしてる、コンビニが結構増えてて。まあ、確かにそうです。うん。行ってみたら、今までに、これ何？お菓子とかパンとかジュースとか、コーヒーとか、そういう系統の並びやったところが、まあ、もちろん、お酒、缶コーヒー、缶チューハイ、いろいろあるんやけど、その中でね、こう、パカッと開ける冷蔵のところに、すぐに使える冷凍食品の並びがめちゃくちゃ増えたよね。うん。コンビニでも。うん。で、それをしのぐぐらい大きな企画やってるのが、そのドラッグストアなんです。うん。まあ、それ業務スーパーでもどこでも行ったら、もともとね、冷凍食品、冷食って言われるやつ、もう餃子でも、冷凍肉でも、いろんなものが、いっぱい売ってたんやけど、今それをしのぐ勢いで増えてるのが、そのドラッグストアで、簡単、レンチンみたいな。そう。みんな仕事しとうから、次の日の朝、弁当にね、すぐに使える。カニクリーム、コロッケに、シューマイに、いろんなものがね、ちょっとずつ、うん、6個入りとか、12個入りとか言うて、小袋、ちょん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 とね、もうすぐに選んで、パッと開けて、すぐに選んで、もう買って帰れるみたいな感じね。うん。そこまでね、今、便利な世の中に、なってるんです。コンビニ以上を、なんか、シェアしてるっていうかね。スーパーでも、そうじゃん。スーパーでもだんだんそれを睨んで増やしてきてるんやけど、スーパーって言ったら作らなあかんじゃないですか。ピーマン買って、キャベツ買って、もやし買って、それからごぼう買って、なんとか、お肉買って、お魚買ってって。で、パン粉買って。うん。それでも、なんとかのもと、うん、おでんしよう。大根買って、白菜買って、人参買って、で、あと、ちくわと、ごぼ天と、卵と、で、茹でて、鍋に入れて、で、そこで調味するんじゃなくって、ブリブリってやって、おでんの素っていうのをスーパーで買って、ちょぼちょぼって出来上がり。今日は何しようかな、麻婆豆腐にしよう。豆腐買って、それから、ナスビ買って、とか、うん、人参買って、って。でも、ミンチを入れて、麻婆豆腐の素を入れるだけ。うん。だから、キンポンも、1年前から、調理実習ことで、家事をね、やってみたんですが、麻婆豆腐にしても、豆板醤とか、いろんなものを元から作ってね、うん、ニンニクとか、まあ、これ今日持ってきたのはそういうことなんですが、その、レトルトのパーツを使わずに、元々すりおろしたりとか、うん、調味をしていくっていうね、手間が、いるわけなんです。うん、それはもう自家消費っていうか、自分のとこで作るっていうことだから、
まあ、安全性の高い、食生活をやろうということで決めたことで始めたことなんですが、やっぱりね、麻婆豆腐の素とか、なんとかおでんの素とか、なんとかだしとかっていろいろこう買ってしまうとね、やっぱり昨日も話したように、後ろを見ると、なんとか、エキス、なんとかパウダーとか、なんとか抽出液とかってね、書いてあるんですよね。で、よくよく調べ見ると、その、パウダーとか、エキスとか、抽出液っていうのはね、やっぱり体に本当に取り入れてはいけない添加物が含まれたもので、濁された、表示に、なってるみたいなんですよね。うん。そのパウダーって何が入ったのみたいな。うん。そのエキスには何が含まれたのとかね。うん。いうことです。だからいろんな、その、乾燥粉末、なんとか、タラタラと書いてあるんですが、そこって実際根拠のない部分が混ざって根拠のないっていうのは、それ以外のものっていうことね。だから自分とこで作ったものを作るに越したことないんですけど、やっぱりね、時間がかかります。1年こう通してやってみたら、何こんなに時間かかって調理しとんって、もうね、やっぱ思い悩んだことがあります。いや、一人の男がね、ご飯作るに何時間かかってこんなことしとんやろ、みたいな。うん。それがあるから、便利なものを、チューブニンニク、チューブ、生姜、みたいな。うん。ちょっとフライパン出してきて、お肉炒めて、チューブニンニク、2センチ、チューブ生姜、2センチ。出してね、ガーッと玉ねぎ、刻んだ炒めて、それから、お肉入れてどうのこうのでしたらね、調理も早いです。うん。でも、もっともっと早いのは、それも出来上がってる、元っていう、レトルトになってるやつね、ビューッと、ビューッと破って。先に炒めといて、ジャブジャブジャブよ、出て、パーッと、出来上がりー、どうぞー、みたいな感じ。なんでそんなことになってしまうかと言ったら、時間をお金で買うっていうことです。うん。やっぱり、日本人っていうのは、働くのが勤勉な国ですから、ゆっくりと自分の時間を楽しむというよりかはね、やっぱり社会に出て勤めをしないといけない風潮があったりするし、またお国柄がそういう、こと、もんですよね。なおのことを税金を払って、ローンを払っていう、その生活の基盤っていうのが、この現代社会に成り立ってしまってるから、だから金本が、夫婦二人の生活になってこういう、ことを動画撮っていることに対して、まあ、娘らに言うたら、父さんって、時間をお金で買ってるんや、言うて、体に悪いものを取るっていうことじゃなくってね、それを、こういうものを作って調味をするっていうことよりも、やっぱり子育てがあったり、時間をお金で買う。あ、そっか、時間をお金で買う。よくよくそうしたら、時間をお金で買うって検索をしてみました。そしたらね、日経新聞も書いてました。日本経済新聞ね。書いてました。お金で時間を買う。これも幸せへの道っていうタイトルでね、出してました。だからタイトルがそれで、結局何を買うかって言ったら、今売れてるの、カット野菜。ああ、なるほど。冷食文化になってきてるっていうのもあるんやけど、カット野菜なー、コンビニ、それ4、5年前にコンビニ行ってる時も朝並べてたわ、思って、カット野菜。キャベツを刻んだやつがあったり、今度キャベツと人参とレタスとなんとかってこうミックス、なんかアイテム何種類かがこう並んどんやんね。ああいうのも並べた経験があるんやけど、あれね、廃棄する時もね、全然傷んでない。まあ不思議なこと。それはそれで置いといて、で、あと、カット野菜、それから、レトルト食品ね。さっき言ったように、昔はカレーしかなかったんやけど、カレーみたいな、ああいう真空の、シルバーパックに入ったやつ、日持ちするやつで、レンチンでもできる。お湯に、かけて、昔はね、ボンカレー言うたらお湯に入れてせなあかんかったんやけど、そうじゃなくって、レンジアップができるようなものもできてきてるし、もう銀アップじゃなくて、もう普通のナイロンのやつでね、レンジに入れて、チーンして、もうヒューッと破って、ヒューッとかける。それとかお鍋にヒューッと入れるだけみたいな。レトルト食品、が二つ目。それから、冷凍食品ね。だから、お弁当を作る理由がもうないんですよ。お弁当のおかずを。夏やったら夏で冷凍食品で、もうそのまま入れてお昼になったら、蓋を開けたらちょうど解凍できてるみたいな。そんな便利なものまで今できてるでしょ。昔やったらね、今日の晩ご飯作ったやつをこれ明日の弁当にのけといて、みたいな。主婦の方やったらもう今までね、それをされてきたと思うんやけど。まあ、その、調理、仕事から帰ってきて調理する、準備をして、で、下ごしらえして、今度また洗い物して、
ね、洗濯取り入れて言うて、女の人は休む時間が全然なかったようなことをされてたと思います。昭和後半からずーっとね、後半からずーっと今に至るまで、今でこそまあ女の人も社会で実践できる時代になってきたから、俺が食わしたっとんやみたいなね言い方をする時代はだんだんなくなってきて、ご主人さんがゴミ出すのに日にはゴミ当番にね、ゴミ袋を持ってね出すみたいなことにもう当たり前になってきたけど、昭和の時代は男がゴミ袋を持って弱るかん言うてね。だから多いお茶の時代がずーっとまかり取ってったわけなんですよ。じーっと座っとったらね、お茶がなくなってったら、あ、お茶入れましょうかみたいなね。今は自分でね、コーヒー入れたり、お茶入れたり、セーフみたいな時代になってきとんやけど、まあそれがどっちも仕事をする時代になってきとうからのことなんやけど、これね、もうちょっと考え方変えていかんと思う。自然の暮らしっていうテーマとキンポンの発する内容にしたらね、何でも便利。YouTube で、動画を見ていても、やっぱり若い人だけじゃなくって、もうこの時代がそうなってしまってるんやんね。50代、60代、70代の人の調理動画見とっても、やっぱりこう、煮物しながら、チューブのパラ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 ーって入れたりとか、キャップ開けて、本出し入れたりとか、やっぱりその合成調味料を使えてね、顆粒のね。だから生活の見直しのはすごい大事だなと思ったりするんですけど、その今の現代病っていうの、しみじみとそれ思うんですが、大体共通するもう芸能人の方もいろんが一番わかりやすいと思うんですけどね、やっぱり心不全、脳梗塞、動脈硬化、それから大腸がん、食べ物に類する部分でやっぱり大腸がんとか、あと前立性、肥大、なんとかとか、子宮筋腫とか、まあそういうその内臓系から発する病気っていうのほとんどがもう食べ物から来とんやね。で、もうそれって若い時にもうキンポンもそういう、コンビニ、経験者あったから、その、廃棄食で、生活が入ってきたっていうのもあったりして、いろんなそういう、内臓に関する病気とか、そういう経験もしてきたんですけれども、それってね、30代、40代言うたらまだ受け入れ能力あるんやね、その、添加物に対して。自然界には存在しない、食物、いうのを体に取り入れても、そこまで拒否反応の線で受け入れてくれるんやけど、だんだんそれが蓄積されて、体外に排出されへんねんね。内臓の奥の奥に入り込んでしまったものっていうの。一番、許容力のあるその腎臓ね。腎臓。なんて言ったらいいんやろ。答えてくれへん、臓器ね。痛いも痒いとも言ってくれへん臓器。一番許容範囲が広いんです、この腎臓っていうのは。もう、どどのつまり、言ってもた時に、なんとかなってしまうみたいなところが腎臓なんですよね。だからそういう部分、それから、食道を通ってずっと腸に通って、だから大腸になったりとか。あと、腎臓が弱ってしまうと心臓に今度繋がってるんで、心臓の病気になって心不全とか、いろんな、病気が出てきます。だから、まあ、そういうところになる前にね、もっと早いことを、食べ物に関する、人間の体は食べ物でできているっていうお話を前にしたと思うんです。あの時にね、120日っていうのを1ヶ月か2ヶ月みたいな言い方したらちょっと貧乏飲むから、あれ、3、4、10年から4ヶ月結構時間かかるね。食べ物で入れ替わるんに。4ヶ月。一生懸命節制して、そういう生活したら、ちょっとずつ変わってくるみたいな感じね。で、あとね、調味料そんな変わんでもね、今、キンポンが一番おすすめできるんが、どれやったっけ？これかな。ニンニク、生姜、玉ねぎ、麹。もう、全部ミックス。ニンニクチューブもいらん。生姜チューブもいらん。玉ねぎ入れんでもええ、みたいな系統。このやつ一番よう使うとんやけど、根っこの部分が一番内臓に、いい働きしてくれるみたいなんですよね。調べてみたら。で、根っこのものね。そしたらね、やっぱり玉ねぎね。スタマネギっていうのは、一回雑誌に載せていただいたことあるんですが、玉ねぎ。それから、ニンニクも、腎臓に溜まった老廃物を出してくれる働きある。ニンニク。それから生姜もそう。寒い時に体温めてくれる、力持ってんやけど、生姜。この、3点セット。この3点セット。それと、プラス、麹。発酵調味料ってね。麹を使うこと。そしたらね、これ一石二鳥なんよ。この、玉ねぎ、ニンニク、生姜。プラス、これ、米麹。で、2週間発酵させたやつを使ってるんだけど、これね、何のことはない。
コンソメの代わりになるんですよね。この香りが。うん。これをね、スープでも、ハンバーグでも、練り込むとこね。練り込むとこね。で、お魚、なんでもそうなんやけど、一時期塩麹っていうのがね、流行ったと思うんやけど、これ、塩麹じゃなくて、ニンニク生姜、玉ねぎ麹みたいな感じ、これ。うん。これ、もう、大丈夫やから、このまま、話して。これ、これね。うん。これが、ニンニク生姜玉ねぎ麹。で、これがね、ただ単に玉ねぎ麹なんです。ちょっと暗いから。玉ねぎ麹ね。で、こっちが、ニンニク麹。うん。生姜麹っていうのはね、生姜の冷凍する料理使うか作ってなかったんやけど、あとはね、これ、トマト麹。これ、トマト？うん、トマトを入れてるやつ。ね、これはもうパスタとか、いろいろトマトスープとかに使うときに使ったりするんですけど、このトマト麹っていうのもトマトの風味が入って美味しい。あと、それね、大葉、シソ麹いうのも作ったりしてます。うん、今シソを使ってしまってなくなったんですけど、あとね、まあ、魚を焼いたりするときに使うときの酒かす麹。これはね、酒かす、うん、酒かすと麹だけで作ってるやつ。うん、これはもうお魚を焼いたりするときに、漬け込んでしたら結構美味しいのと、お鍋で、酒かすを使う料理の時にこのまま使ったりする、溶かし込まずにできるみたいな、かす汁とかする時にこの酒かす麹を代用して作ることができるかなと思って作ったやつね。うん。いろいろもっとでしょ。で、これが一番コンソメ代わりになるから一番使ってる、一番、うん、減りが早い。で、もっと使ってるんがこれ、醤油麹。うん。塩麹になってくると、お塩と麹だけで一時期塩麹が流行ったっていうのがあるんやけど、これね、醤油麹。で、麹プラス、お醤油と半々で、混ぜて漬け込むだけなんやけど、これね、今回こんなでっかいの作ったのね、柚子昆布、醤油。うん。で、これ醤油麹にした。本当は醤油だと醤油と麹だけするんやけど、この中には、柚子と昆布、で、漬け込んだ、前で動画でお話しした、柚子昆布醤油のとろとろ醤油。これね、めっちゃええ出来。これ。うん。ね、もうすでに、昆布だしが効いとって、柚子のカレー、うんと、これ発酵しようやけどね、これ、卵かけご飯みたいな味がする。これ食べたら。うん。ちょっと違う食感になって迷うわ。今日の話とはまた別で。これ。うん。ご飯に、これね、ご飯にそのまま、温かいご飯にぴゃっとかけて食べたらね、すごい美味しい。その一杯かけんでも、ちょっとかけて。うん。話ちょっと脱線したけど。うん。はい。まとめますね。うん。いうことで、時間をお金で買うっていうことについては限度があるっていうお話かな。うん。結局、その日経新聞でもお金を時間を買う。これも幸せの道っていうことで話したんです。もちろん、幸せの道ですよね。時短やから。いろんな調味をして、どんなこのするんじゃなくって、ちゃんとこう冷凍食品でパッパッと買ってする。うん。でもね、それは添加物が付きもんですから、リン酸塩やったかな。もう調べてもらったらわかると思うんですけど、絶対、自家消費じゃない分に関しては、腐敗したら絶対あかんことやから、企業としてはね。うん。だから腐らせへん。うん。何らかの処置をせんとあかんことやから、やっぱり添加物は付きもんです。だから自家消費でするものは全部手作りになってくるから、期限があるでしょ？うん。でも、消費期限ってつけといても、問題があったらあかんからいうことで、やっぱり多種多様な食品添加物が、いつもお話しているように、原材料表示の後ろのスラッシュから向こう側が全部カタカナの内容になっていると思うんですけれども、お買い物されるときにはそれをよく見て、なるべく入ってないもので、生活していかんと、50代以降はね、取り返しがつかへん年代になってきとうかなってね、もう常日頃思ってきているわけですよ。うん。今日もまた長丸しになってきたね。もうこれ時計置いてね、10分ぐらいにまとめようと思うんやけど、また20分も話してもとうわ。うん。いつも最後までご視聴いただき、ありがとうございました。ほんなら、うん、おやすみなさいませ。朝見られた方は、いってらっしゃいませ。またいっぱい喋ってもった。